ち負けろ。レッツゴーボルターズ。この番組は桜十字グループの提供でお送りします。今回は熊本ボルターズをサポートする桜十字グループの取り組みを紹介します。私たち桜十字グループは熊本ボルターズと一緒に B1 昇格を目指し、元気で活気のある街づくりをしていきたいと様々な取り組みを行っています。まずは選手の皆さんの健康面のサポートです。選手一人一人が日々ベストパフォーマンスを出せるよう、理学療法士によるフィジカルケア、保健師による総合的な生活管理、管理栄養士による日常の食事サポート、最新のデバイスによる睡眠管理といった個別性のある健康管理を医療面からサポートしています。8月には桜十字病院のカフェをボルカフェとして期間限定のイベントを開催しました。磯野選手、石橋選手との撮影会、 VG による子どもさん向けチア体験会や大人向けチア体験会などを開催し、総勢200名以上のブースターの皆さんにご来場いただき、オフシーズンを盛り上げることができました。特製ドリンクのボルネードも売り切れてしまうほど大人気でした。当院はイルミネーションを企画しておりますので、この冬も心温まるボルカフェを開催できればと思っています。メディメッセ桜十字では月に1回パブリックビューイングを開催しています。アウェーで頑張る選手に向けて熊本から大声援を届けようと、たくさんのブースターの皆さんが集まってくださってます。限定のジェラートやドリンクも大好評で、特典のオリジナルステッカーはぜひコンプリートを目指していただきたいです。これからもみんなで応援して興奮や感動を分かち合っていきたいです。ぶちまけろ、ぶちまけろ、ぶちまけろ。11月25、26日は青森ワッツとの2連戦。チケットなどの詳しい情報は熊本ボルターズのホームページをご覧ください。この番組は桜十字グループの提供でお送りしました。